どうも皆さんこんにちは、ひとり親方です。今日は僕が普段仕事でね、荷物の結束で使っている南京結びをご紹介したいと思います。このね、南京、まあいろんなパターンあるんですけども、僕がこれを使っている最大の理由はですね、外すときに全然煩わすことなく一回でね、全部外れちゃうっていうことがメリットとして挙げられると思うんですよ。で、今からこのね、簡単な南京結び紹介していきますね。じゃあ南京結び始めます。冒頭で見せたやり方、実は僕左利きで左の方向でやってるんですよ。で、今からお見せするのは右利きの方法でやります。まず折り返した状態でロープを持って、袖を上にかけますね。こういう状態です。で、この下のロープをこの折り返したところに1回かけます。こうで、あともう一周かけるんですけども、今度は今かけたところの右側、こっち側じゃなくてこっち側に、右側にかけて通します。こうですね。ここが注意が必要で、さっき言ったこの右側じゃなくて左にかけてしまうと、もう全然これは効きませんからね、外れちゃいますよ。そうじゃなくて2回目は1回目の右側にかけて引く力でね、ここは引っかかるようになります。こうね、取れないでしょ。で、ループをと元紐を持って一度ね、引いてあげてください。で、このできたループに末端を引きずり出し、まあ、全部出しちゃダメですけど出して、で、煽り板の仕掛けにかけます。こうですね。次、ちょっと見えない、ちょっと下にしようかな。手でするだけやとね、十分引き込めないので体重をかけます。足にかけて手で持ちます。で、それをギュッとね、引き込めます。ギュッと引き込んだら、ここが緩まないように持ってあげて、で、あとここのね、始末、緩まない始末していきます。まあ、僕のバージョンなんですけども、まず下にかけます。で、かけている紐を手前に引いて、煽り板の間に挟み込みます、ね。そしたらもう、これで引っ張り込まれるので、もうこれで固定されるんですよ。中にはね、もうここでね、ヒッチって言って、この、なんていうんですか、末端の紐が引っ張った時に引き込まれるようにして、こうかけて、結ぶ方もいるんですよ。これでもね、もうガッチガチに効いてしまってると、ちょっとやってみようか。こうやってね、引っ張り込まれちゃってるので、外そうと思ってもね、取りにくくなるんですよ。僕、これが結構嫌いだから、こうかけた後は一回煽り板でテンションを殺してしまいます。そしたら次かけるやつがかけてももう緩まないですからね。いや、緩まない、外しやすいんですよ。さあ、じゃあもう一回いきますよ。引き込んだ後下にかけて手前に引っ張って煽り板にかける。で、これをもう一度かけて、ね、もう一度引っ掛けて引き込みます。で、最後にヒッチ、うん、こう持って末端が上に来るように、下に来ちゃダメ。下でもできるのかな、下でもできるのかな、まあ、上でいいです。上ね、上に来てヒッチで中に入れて、で、僕はここでさらにちょっとね、かけてあげます。はい、これが親方式の南京結びです。以前動画に出しましたけど、
1本の紐に対して3本で引くので牽引力はなんと3倍になります。ね、ガッチガチですね。ぜひやってみてください。チャンネル登録はこちらをポチッと。今後の動画作りの参考になりますので、ぜひコメントお願いします。 Twitter ではライブの事前予告や日常をつぶやいています。フォローよろしくお願いします。そしてブログも見てね。ご視聴ありがとうございました。